気をつけ。で、お願いします。翔太です。大輔です。お願いします。お願いします。はい、今日は検証もんです。検証。何検証すんの？今までちょっと企画もやってきたけど、うん、今回は検証。検証か、うん。疑問。サッカーをやってて今まで、うんうんうん、なんかいくつか疑問あったと思うけど、その中の一つ、50メートル走にまつわる検証です。50メートル走にまつわる検証？うん、まあ50メートル走じゃなくてもダッシュ。ダッシュか、うん。ダッシュにまつわる検証。サッカー中50メートル走することない？まあまあそうだね、そうだね。まあスプリントするじゃん。うん、でそういうダッシュで、で素走りでダッシュするんか。はい、それともボールを持ってドリブルした状態でのダッシュ、あーどっちが早いか。なるほど、結構これね、そうそう、サッカーやっとる人だったらさ、えどっちが早いみたいなさ、見とったらお前ボール持ってた方が早くねみたいなやつあるじゃん。あーそれ俺です自分で言うそれでそういうのを今日実際どっちが早いんかっていうのを検証しようと思います。確かにめっちゃ気になるなこれね、うん、今までねみんななんかそういう話題は出るけどさ、実際にやった人っておらんじゃん。おらんね、うん、ちょっとその疑問を今日は解消しようと思います。では、あともう一点おまけとして、うん、まあ僕だけ、うんうん、その裏抜け、言ったらサッカーの局面で裏抜けってあるじゃん。で、ね、ボールとかその何か速いものが先行しとってそれを追いかけるダッシュ。あーボールを追いかけるのね。そうそうそう、なるほどなるほど。でそのダッシュも含めて僕は3つ走ります。でそれでどれが一番速いのかっていう検証です。では、はい、やっていきます。キックオフオフぬるっとゴールキックカット1点。おい、スプリントを普段することないよな、ほぼ。俺スプリントめっちゃするで、週1のサッカー中ね試合中はね結構スプリント回数で言ったら多い方だと思う。確かに、まあ、翔太それが武器だしな、まあね、でもスプリントってあれ何やったっけ、定義時速何キロ以上でもね、あれ時速の問題。時速ってことは、まあ、多分今日結果見たら分かると思うけど、大輔のはスプリントに入らんってことまだ分からんやん、まだ走ってないあのこれまでのベストタイム、うん、いつから変わってないんだっけ。中学3年生から変わってないだとしたら早すぎな。中学3年生俺多分めっちゃ早かった。6秒6だから早いね。でもベイルとかさ、まあ、素走りも早いかもしれんけどさ、ボール持った時めっちゃ速い。確かに、あのバルサの試合でドリブルで、ああすごいよな、筋肉の問題なんだ。あれでもさ、ドリブルチョンって結構大きく出して走るみたいな感じだったよ。じゃあ今日の検証でもさ、何か前に目的がある方が速いから。おー確かに、まあ、それ翔太3本目やるから、ね、そう、おまけで走るけど、ボール前に出してそれを追いかけるっていうプリントをダッシュを最後に3本目に入れようかなと思います。だけどドリブルするときにもしそれが速いんであれば、ドリブルするときは前にボールをできるだけ出してそれを追いかける、かっこ相手が前にいないときかじ加減そこはね適度に、まあとりあえず怪我せんようにアップはしっかり入念に。じゃあこの後走っていきます。自己ベスト更新します俺ならできる。あいいねいいねいいね、5本目いくよ、5本目よーいと、これちょっとおかしいわ5秒75です。それはもう5秒75だ、うん、でも普通に押したっしょ、決まった、いくよ、はい、よーいどうもう一個回して消しちゃった。ゴーッツ、よーっ、髪長い、でも早い、6秒69、ほんまにボール持ち6秒69、
めっちゃええ5秒66これ50メートルないかな。まあありだよね、一番早いから5秒66です。いが OK よーいドン。大輔素走り記録6秒53です。結構俺の測り方が違うのかな。か俺が速いか。OK よーいドン。大輔ボール持ってのドリブル6秒78。あんま変わんない。いやあんま変わらんけどやっぱスパシーなの早いやん。はいお疲れ。いやいや遅かったね。あれ俺ボール使った方が早いって言われんだけどな、なんでだろう。でもね結構周りの人大輔ボール持つと早いって聞くな。確かに、うん、言われるんよ結構。確かに、まあ、試合中 50m のフルスプリントなんかしないからね。そのボールない状態でだからボール持った時の方がダッシュする。あそれかさその距離が今長いじゃん、うん、じゃなくてさその数十メートルが速いんだよ。あもしかしたら、ね、その一瞬的なスピードが速いけ置き去りにできてみんなが速いと思うかもしれない。でも俺周りで見とって大輔速いと思ったことないけどな別に。まず1日に 50m の3本も走ることない。しかも俺4本走っとるけど誰かさんのミスで。すいませんいやまあ結果はボール追いかけるのが一番速かったよね。確かにあのボールを追っかけてるのが一番速かったね。ってことはやっぱり速い人と走ったら速くなるっていう。ああなるほどなるほど。 それだと思うわ。何か前に速いものがあれば、うん、人の足は速くなる。追う方がね確かに追うのはやっぱ速いわ。でも何か目的があるとそこにたどり着くまで速いんやな。これダッシュ以外でも学べるわ普通に。で結局俺に言わせれば人生目的がある方が自分の目標夢に早くたどり着けると思ってる。これバーンって入ってるBGM バーンってまあでも結局その何か前にある方が、ああ確かに裏抜けとかそのスルーパスで前にボールある方が人の足は速くなる。余談ではあるけど俺の足が速いんかな。それは悔しいけど少しある。なんか早かったな、うん、俺高1の時から多分測ってないんよ。で自己ベストが6秒7とかだったの。え高1で俺の方が早かったの中3。うん、うん、そこからマジでなんか怪我とかあって測ってなくて今日久しぶりに正確かどうか分からんけど測ってみたら6秒切ってました。いやめっちゃ早い。いや早かったもん普通に。前の動画でもそうだけど大輔ちょくちょく褒めてくるってカットでカットじゃあまあ検証結果1位おまけではあったけど何か速いものがある時のダッシュが1位、うん、で2位が素走り、うん、で3位が、まあ、状況にもよるかもしれんけどドリブルボールを持った時のダッシュでこの順番でしたね。ってことはまあ何か 50m 予想測るときは皆さん誰かやっぱり速い人と走るのが一番いいってことです、うん、タイム速くなるためには速い人と走りましょう。まあ見栄えは悪いけどな確かにね負けるけやね、うん、じゃあということでまたいろいろ検証していきたいと思います。もし何か疑問などあればコメント欄にお願いします、うん、ぜひぜひお願いします。今回の検証がいいと思ったらチャンネル登録高評価お願いします。お願いします。バイバイ。